が起こって火山を爆発させる。仲間を連れてきてもいいですか？そいつきっととんでもない力を眠らせていると思うんです。連れてきなさい。強い正義は一人でも多い方がいい。すぐ連れてきますから。デンデ、待っててくれ。すぐにご飯を連れてここに戻ってくる。はい、お気をつけて。ねえ、ちょっとご飯くん、ずっとあっちにあるドラゴンボール反応が動き出したわ。こっちにまっすぐ向かってくるわよ。これクリリンくんなのかな。きっとそうですよ。じゃあこっちの一つは、こっちの5個がフリーザってのが多分持ってて、ほらここんとこ一つだけポツンと。はっ、ベジータが村を襲っているって言ってた、その方向ですよ。でもベジータはそこにはいませんよ。木が感じられませんから。わかった、あいつ村は襲ったけどドラゴンボールは発見できなかったのよ。そのレーダー貸してください。僕そのドラゴンボールを取りに行きます。よし、行くぞ。村が全滅している。ドラゴンボールを探さなきゃ。なんだ今の爆発は。まさか。メディカルマシンにはいないだと。己、どこに逃げよった。ベジータ、早く探しなさい。あったぞ、ドラゴンボールだ。確かに5個揃ってるな。だが5個すべてを持っては逃げきれん。しかものんびり考えている時間はなさそうだ。ここに誰も近づけさせんように時間を稼ぐ。よし、今度は俺だ。まさかベジータのやつ、ドラゴンボールを狙って。ドラゴンボールが、あの野郎、なんたる集大ですか。今すぐ徹底的にベジータを探しなさい。1時間経ってもベジータをここに連れてくることができなかったら、
この私があなたを殺しますから。は、はい。サイヤ人というのはやはり底知れぬ戦闘力を秘めているようですね。戦闘を重ねるたびに大きく向上する。もちろん私にかなうわけありませんが、未来のことも考え今のうちに目をつんでおかねば。スーパーサイヤ人にでもなられては厄介です。こうなったらギニュー特戦隊を呼ぶしかありませんね。あった、あったぞ。我ながら素晴らしいコントロールだ。ざまあみやがれフリーザメ、ついに奴のドラゴンボールをいただいたぞ。これで俺があの村の水に沈めた奴を入れれば、あとはたった一つで7個すべてが揃う。ん？強い戦闘力か、ザーボンか。すげえや、俺にこんなパワーが。これならすぐにご飯を迎えに行けそうだ。最長老様んとこに行けばお前はもっともっと強くなれるんだぜ。あいつは地球人の、なぜこのナメック星に。しかも最後のドラゴンボールを持っていやがったぜ。何から何までこの俺に運が向いてきやがったぞ。くっそ、ベジータめ、一体どこに。このままでは私の命はフリーザ様に。あれはとうとう見つけたぞ、ベジータ。ん？でかい戦闘力がついてきやがる。ザーボンに見つかったらしいな。しかしいい機会だ。あの地球人のボールをいただくついでに今度こそ片付けてやる。この前の戦闘でザーボンは完全に自信をつけている。油断してかかるはずだ。まずはその前にあの地球人からドラゴンボールをいただいてやる。危ないじゃないですか、ブルマさん。それ、もしかしてドラゴンボール？本場のドラゴンボールってでっかいのね。なかなか話のわかる最長老さんでしたよ。そうだ、ブルマさん、ご飯はどこですか？あいつも最長老さんのところに連れて行きたいんだけど。もう一つのドラゴンボールを見つけに行ったわ。ベジータが襲った村のあたりでレーダーに映ったのよ。え、本当ですか？何？この木はまさか。ベジータ！意外なところであったな、地球人。しまった、強くなったのに浮かれてあいつの木に気がつかなかった。それにベジータはスカウターとかいう機械をつけてない。ベジータの木を探れるようになったのか。その大事そうに持っているドラゴンボールを見ると、どうやら目的は同じらしいな。いいか、俺にはそのボールをいただく前にすることがある。だがそいつを持って逃げようなんておかしな気は起こさん方がいいぞ。え、来やがったな。ずいぶん舐めた真似をしてくれたな、ベジータ。貴様のおかげでフリーザ様の私に対する信用はガタ落ちだ。もう一度半殺しにして貴様の奪ったドラゴンボールの在りかを喋ってもらうぞ。やってみろよ。降臨やつめ。
しやがれ。ずいぶんと体力が落ちてるんじゃないか。ザーボンさんよ、あんたの死はもう近いようだ。死が近いだと笑わせるんじゃない。私は貴様より戦闘力が高いんだぞ。消え去れ。死にかけた俺を治療してしまったのはまずかったな。そうだったろう。サイヤ人は死から立ち直るたびに戦闘力をどんどんと高めることができる。そうか。そういえば悟空も激しい戦いのたびに強く。さてと、どうする。おとなしくそのボールをよこす気はないのか。こいつを渡せば、おとなしくここから消えてくれるか。まあいいだろう。ドラゴンボールさえ手に入れば、ザコなどと遊んでいても意味はない。これで俺はフリーザに代わって全宇宙を支配することができる。永遠の命を手にするのだ。7個全部揃うもんか。頼むぞご飯。ベジータに見つからないように帰ってきてくれ。クリリンさんたち大丈夫かな。早く戻ろ。そんな場所は。ん？前方に強い戦闘力が突然。いや、気配が消えた。バカな。何者だ！さっさと姿を見せんと、この辺り一帯を吹っ飛ばすぞ！ほう、カカロットの息子か。ドラゴンボール、まさかそいつは。プレゼントされたんだ、貴様の仲間のツルツル頭にな。お前、クリリさん殺したな。そうしてほしいんなら、今から引き返して殺してやってもいいぞ。え？感謝しろ、すべてのドラゴンボールが集まった祝いに生かしてやった。あ、その手に持っているのはなんだ。え、これは時計だ。そんなでかい時計しか作れんような科学力で、よくこんな星まで来れたもんだぜ。ところでカカロットの野郎もここに来ているのか。来てないよ。そうか、そいつは残念だったな。地球に戻ったらカカロットのやつに伝えてくれ。今度こそ必ず貴様と地球を吹っ飛ばしてやるってな。助かった。やったぜ、そいつを待ってたんだ。ごはんくん偉い。実はさっきここがベジータに見つかったんだ。急いでこの場を離れないと。大体はわかります。僕もベジータに見つかっちゃって。え、このボールはなんとか隠したので水
見つからずに済んだんです。お前もラッキーだったんだな。とにかく急ぎましょうよ。おい、バカな。あの崖にあった場所はここと地球人のいたところの直線上だった。しかしボールをどうやって探し、あのガキが持っていた機械、あれは時計じゃないな。あのガキども、舐めやがって、許さんぞ。くそー、消えやがった。とか地球人どもめ、生意気な真似をしやがって。奴らもこっちの持っているロックをいつか必ず狙ってくるはずだ。その時こそ覚えていろよ。最長老様からもらったドラゴンボールをベジータに奪われたクリリンたち。しかしご飯の起点によりベジータが7個すべてを揃えることは食い止めた。ブルマたちはベジータの怒りから逃れるため隠れ家を変え、クリリンはご飯を連れて最長老のもとへ行こうとしていた。フリーザの切り札、ギニュー特戦隊参上。ちくしょう。はあ。ベジータや奴らに見つからないよう慎重にな。はい。お前は最長老のところへ行け。はい。なめた真似しやがって。さあ返してもらおうか、俺の隠しておいた星の4つあるドラゴンボール。一体何のことだ。とぼけていろ、すぐに喋らせてやるぜ。これはすごい。あの力を引き出してくれるって。はい、あなたは凄まじい潜在能力をお持ちのようだ。ただそれに対する抵抗感もおありのようですね。そこから力を引き出すためには少し手間がかかります。すいません、なんとか急げないですか。大丈夫です。いくつか質問するだけです。それであなたの心の力を引き出すのです。そうです。それがあなたの戦う理由です。だから、そのことを忘れないで、心を落ち着けてください。はい。では、行きますよ。なんだ？中に誰か嫌がる。ボールを隠したのはここか。待てベジータ、待ってくれ。帰れ、中には入れさせんぞ。死にたいらしいな。ん？この中から強い戦闘力か。そうか、カカロットも来ていやがったか。何？様か、なぜ基本パワーが急に上がったんだ。でんで、すぐ皆に知らせよ。得体の知れぬ大きな力が
このナメック星に接近していると。この星に近づいてるって、最長老様が。あ、きっと悟空だ。悟空がとうとう来たんだ。そうかな。数が一つじゃないような。一つではないだと。まさか1、2、3、4、5。腐ったれ。間違いない。この木はギニョ特選隊だ。フリーザのやつ、ギニュー特戦隊を呼びやがった。貴様ら、この俺にドラゴンボールを早く渡せ。バカ言うな。そんなことできるはずないだろう。約束してやる。俺が不死身の力を得ても貴様らには手を出さん。騙されるもんか。いいか、ギニュー特戦隊ってのは今の俺、いやそれ以上かもしれん。そんな奴らが5人もいるんだ。奴らは最新のスカウターで俺たちをすぐに見つけて殺しにやってくるぞ。道はたった一つしかない。俺を不死身にして奴らを倒すという道しかな。こいつの言ってることは本当かもしれん。確かに邪悪な大パワーが5つ。しかしそれじゃ俺たちは何のために。ドラゴンボールで叶う願いは3つだ。お前たちの願いもきっと叶えられるだろう。一つじゃないの。早くしろ。間に合わなくなっても知らんぞ。わかった。ついてこい。約束だけは必ず守ってもらうぞ。くしょう。目いっぱい飛ばせ。やっと到着しましたね。リクルーバーカー、チーズ、誰だ。ギニュー、みんな揃ってギニュー特戦隊。待っていましたよ。ありがとうございます。フリーザ様、今回の我々の使命をお教えください。裏切り者のベジータが私の集めたドラゴンボールを奪って逃げました。死なない程度に痛みつけてここに連れてきてください。たやすいご用です。我々のスカウターはすでにベジータを捕らえております。フリーザ様、ご注文のスカウターはこちらに。ご苦労様。では行ってまいります。お前たち準備はいいな。ファイト。ブルマさん、ドラゴンボール持っていきますから。何なのよ。今はベジータもいなかった。奴らも動き出した。さすがに早いぞ。腐ったれ。お願い、間に合って。急げ貴様ら。あっちだ、あそこだ。よう、ベジータちゃん。早い。接近がわからなかった。くそ。もう少しだったのに。おや、もしかするとそいつがドラゴンボールってやつかな。後ろに5個、
お前たちが2個全部揃ってるじゃないか。貴様たちなんとに渡してたまるか。では強引にいただくまでだ、グルド。はっ、うん、なんで。クソったれ。グルドが一瞬だが超能力で時間を止められるという噂は本当だったのか。これで7個すべていただいた。あとはお前たちの始末だ、ベジータ。お前は俺が痛めつけてやる。そりゃないですよ、義乳隊長。この前も美味しいところ持ってったじゃないっすか。ずるいっすよ。そうだったか。じゃあリクームがベジータ、グルドはチビ2匹セットでな。仲良くやれよ。俺は優しいだろう。最高っすよ。では俺はフリーザ様にドラゴンボールを持っていく。これでフリーザ様は不老不死が手に入る。さてだ、グルド、お前から先にあのチビ2匹を片付けちまえよ。ああ、こりゃあっという間に終わっちまいそうだ。よし、行くぞ。木を解放しろ。ただのチビじゃなさそうだな。一瞬で決めるぞ、ゴール。やられちまいやがったぜ。困ったぞ。一人欠けては特戦隊のスペシャルファイティングポーズは美しくない。義乳隊長に4人でできる新しいポーズを考えていただかねば。なんとかなりましたね。ああ、この調子で悟空が到着するまで粘れれば。甘い夢を見てんじゃないぞ、貴様ら。グルドなど奴らの中でも可愛い方だ。これからが本当の地獄だ。さあベジータちゃん、今度は俺たちの番だよ。他のチビちゃんたちもベジータちゃんのお手伝いをしてもいいからね。おお、
ゃん、前より戦闘力が高くなってるね。シンボルが頭に来るぜ。なかなかいい。思ったよりやるじゃないの、ベジータちゃん。覚悟はいいか。痛いじゃない。おう、やるじゃない。おが、痛いじゃない。リックホール。化け物め。この俺がまるで赤ん坊扱いだ。おいの主張でいい。はい。神殿をおとなしく。もっとビシッとした技はないのか。ないなら殺しちゃうけどいいか。お命ちょうだい。ふざけやがって。爆発させる。